今日午前9時40分ごろ、西成区千本南にある集合住宅で、玄関が施錠されています、反応がありませんと119番通報がありました。警察と消防が駆けつけたところ、住民とみられる50代の女性が布団の上でうつ伏せになって倒れているのが見つかり、その後死亡が確認されました。女性の背中と首には複数の刺し傷があり、部屋には血のついた刃物が残っていたということです。警察によりますと、この部屋には50代の夫婦2人が暮らしており、夫と連絡がついていないということです。警察は夫の行方を探すとともに、殺人事件を視野に捜査を進めています。